本日は夏の暑さに乗りにご案内列車にご乗車いただきまして誠にありがとうございます。この列車は昭和53年に製造され、昭和61年にミニエコとして開業されて、平成2年から一般の運用となっております。本日はこの列車の最終列車でございます。なお、広島
ね